恵比寿。よいしょ。あいや。よし。いいね。うまっす。ネギもあってもっちり完璧。塩にもええんちゃうネギな。あ、ほんまや。間違った。これやって。なんでそこにね。ここでいいじゃん。ガブして。ネギ好き。好きよ。オッケー。めっちゃ冷たいな。たまらんね。お、すげえな。うわ。なんやで冷やすにはないけどな。うわ。あ、うまそうやろ。めっちゃうまそう。うまっ。いやいや、うまいやろ、そら。そらうまいな、ほんま。じゃあ、わらな、お前。端っこ。下手くんか。ああ、うまいわ。うん。トマトもいきたいな。あこれフルーツトマトが絶対ちょっと甘みとかあって美味しいんちゃう？お湯まいをしたな。
とりあえずまんま行ってみる。うまっ。リアリー。そんな甘ない。あ、まだ入ってる。やらない。ナイフでギシギシやってもいいんけどな。最近うまいこと割れるもんやな。じゃあ木ってありがたいことに縦に繊維が入ってる。繊維な。最近。最近俺もう3本ぐらいしか終わらへん。どういうこと？3本ぐらいしか割れない。巻き。ああ。すごっ。こんな散るもんなん。なんでこんな散るん？それは知らん。逆に。棒の方あれやん、左手の。それを朝縄にひっつけんねん。一発で作る。もう。うわやろ。どうすんのこれ。焚き火台入れて。うわ炭を移こして七輪に。じゃあやっぱ七輪でしょ。遠石でしょ。ナチュラリストやね。
ですよ。あ、もうすごいわ。ええ感じで。魚食おうか。魚やな。え、この網でええの？うわ、魚の汁したわ。食べた。やっぱあったら一生やん。そうやな。あ、タバコの。悪くないな。ホッケってよけ取れんねやろな、北海道で。なあ、ほんまやな。今日うまいやん。うまい。ここでな、焼き魚といえば日本酒みたいになりたいねんけどな。うわなあ、ー、うまいな。うわ、バンバンいくな。俺でかオクラ焼こうかな。むくい打ちがうまいで。あ、ほんま、間違いない。あ、うまっ。うまいな。もうでもマジで焦げかけ5秒前ぐらいちゃう。何が？火強いからししと遅れさん。オクラはまだ全然やで。今のしたとこや。これだからあれやろ、弱火でじっくりいった方がええんな。火上がってるとこよりこういう熱が入る。ああ、もう生きてるわ。このサイズのオクラはもう初めてやな。なんかなんや、露地野菜的なあれやんな。グンでドン。火立ってる方がワイルドやね。もうちょい塩振るかな。俺ちょっと濃い味でなんかこうしがむというか、裏面やってないからな。うっす。あ、もう油落ちとるわ。今ってことだ。これおお、うまい。この豚の脂でなんやビールや。はいか。うん。今日も月通るかもね。今日もだから綺麗な月は天気が良ければ見れんちゃう。あとは軌道やでな。このうん。上んとこを通るかってそのガソリンランタンの好きなの知らんねん。あ、それなんだんこう気圧ぐんぐん入れんねんか。上が光んねん。です。おお、ガソリンいった。です。いいね。です。で
きよりちょっとスパイス力を上げたからよりうんビールを呼び寄るわ。あ、一気に暗なったな。暗なった。うん。ここから月すごい。丸いそこじゃ見れへんのじマジゃん。ちょうどいる。今ここやばい。お、ほんまや。うわすげえ。すげえ昨日がなんかあれやろ、何やったっけ、なんとかムーンかなんか知らんけど満月なの。な。あ、知らない。そうなん。そう、昨日がそのめっちゃ綺麗な満月の日で、だから今日ももうもちろんそんなめちゃくちゃ明るい。言うだけのことはあると。うん。あ、塩コショウ。塩こそ絶対いるな。高いな。じゃあほんと祝20年になっちゃったね。仕事あ、そうやりとりになってん。何気なく寝てた月がスタージャンムーンやったんやね。スタージャンムーン。うん。もう一緒に炊くで。うん。ちょっとの間つけとかなあかんからな。あ、ほんでな。うん、その間に火起こしてコーヒーでも飲もう。来てる来てる、こっちから見この辺の下に板根できてるよ。たら。できてるできてる。うわ。いくなこれ。もうおお、ついてる。うわ。マジックみたい。いけたな。すごっ。なあ。一晩掘ってた焚き火がマッチなしで作っ結構湿気あったで。たなあ。うん。冬場はさ、うお湯沸かしてさ、包んでさ、湯たんぽになるやん。ん。え、包んでなんて。湯たんぽあああああそういうのに入れて、あ。はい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 。これがめっちゃぬくいのよ。ぬくいなあ。ほんまに昔の人の知恵やで、湯たんぽ。よいしょ。感じかな。
構早いな思ったよあ、米下まで行ってるかな芯やったら嫌やな。ちょっとこれで蒸らすわ結構長かったこっち尻尾が折れてて気づかなかったあでもそこまで焦げなく食べてるわ